論武装で攻め勝ったと思うなバカタレ、わかってる仕方ないだろう、他に打つ手立てなんて威勢がいい割にちっとも前に進めてないぜ。黙ってろこの荷物の重さ知らないくせして、向こう側にいる内面とドッジボール威嚇して逃げ回り、受け止め誰も見てない、ましてタイムを告げる平和ならね、なら生き絶えるまでかけてみよう、恥を巻き散らして胸にまとう玉むしろの衣装を温めかせてこう。して仕方ない日は疲れた体を都合のいい恋に預けて、終われば寝たくりして、あれ俺何してんだろう、忘れたばからね。太陽が照りつけるとやけに後ろめたって、前ならえ右へならえの欲望、気づけばいらんもんばかり、まだ間に合うかな、栗を俺気が出るというお屋敷をキャッタパが見つして、来春頃にマンションに変わると、社会とか無理にでも敵に仕立てないと味方を探せない、愉快に暮らせないよ、仕組んだのは他の誰でもない、俺だって中止だって誰も聞いてない、まして罪が「恥を巻き散らして」